皆さんこんにちは、ピーレジェンド染田です。結構多分ね、お家にいる時間っていうのがかなり増えてきてて、家でね、いざトレーニングしてみようと思ったらこうやる気が出ないっていうねことがね、僕自身すごく多くて、こうなかなかね集中してトレーニングがねできないっていうことがありますんで、今から僕、スクワットをね100回20回5セットでやろうと思いますんで、ぜひね一緒にやっていただければいいかなと思います。それではまず20回1セット目からいってみたいと思います。手はね、まあ前で交差してねやっていきたいと思います。それでは皆さん1セット目頑張りましょう。1で、ここで伸ばしきらない。2 3、しっかり深く。4 5 6 7 8 9 10、さあ折り返しまで来ましたよ。1 2 3 4、あと5回。5 6、しんどくなってきましたけど頑張りましょう。7 8 9 10、はい、皆さん1セット目お疲れ様です。だいたいインターバル、まあ、1分ぐらいをね目安に、1分からまあ2分ぐらいの間でしっかり息を整えて、次のセットにね取り組んでいただければと思います。水とかもねしっかり用意して、水分補給なんかも忘れずに行ってください。それでは2セット目、はい、1しっかり、2 3、背筋はしっかり曲げずに反った状態で、4 5 6 7 8 9 10、あと10回。1 2 3 4、しんどくなってきましたけどしっかりしゃがみましょう。5 6 7 8 9、さあ1回、10、はい、2セット目皆さんお疲れ様です。はい、しっかりとね1分間休んでくださいね。
それでは20回3セット目いきましょう。しっかり前に手を組んで肩幅ですね。それではいきましょう。1、しっかり深く伸ばさない。2、3、4、5、6、深く、7、伸ばしきらない、8、9、10、背筋もまっすぐ、曲げずに、1、2、3、4、5、あとここで頑張りましょう。6、7、8、9、10。はい、3セット目、お疲れ様です。それでは4セット目20回いきましょう。いきましょう。1、深くしっかり重さを感じてね。2、3、4、5、6、7、8、9、10。さあ4セット目、あと半分ですよ。1、2、3、4。さあしんどくなってきました。頑張りましょう。5、6、7、さあ、あと3回頑張りましょう。8、しっかり深く伸ばしきらない。9、10。はい、4セット目お疲れ様です。それでは最後20回頑張りましょう。行きましょう。しっかり肩幅ですね。で、外目に広める。行きましょう。1、
深くでしっかり伸ばしきらない。2 3 4 5 6、深く7 8 9 10。さあ皆さん、あと10回です。頑張りましょう。1 2 3 4 5 6。さあ頑張りましょう。7深く8。あと2回です。皆さん頑張りましょう。9。さあ最後、10。深く。はい。皆さん、20回5セットお疲れ様です。でね、今ね、こう、もう、自重の重さだけでね、スクワット20回やったんですけど、もうこれ今やってみて、ちょっと余裕だったっていう方なんかであったら、両手にね、ペットボトル、お水張って、両手で持っていただいて、やっていただいても、いいと思いますし、ダンベルとかがね、あるんでしたら、負荷を足してね、やってあげるとね、より強度の高いトレーニングができるんで、そのご自身に合わせてね、負荷をね、調整してもらったらいいかと思います。でね、ぜひこのね、動画でね、ブックマークしていただいて、もしね、ご自宅でね、ちょっと運動不足だなって感じてる方はね、この動画を見ながらね、一緒にね、スクワットしてもらえればいいんじゃないかと思います。で、もしね、このスクワットやってみたっていう方はね、コメント欄に回数とかね、こう、今日やりましたとか書いてくれればね、すごく励みになりますんでね、ぜひコメント欄の方にも、どしどしコメントお願いいたします。それではね、今日のね、こういう動画が良かったっていう方は、グッドボタンでチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。